さくらと新しいお店。わーい、終わった終わった。さくらちゃん、一緒に帰りましょう。うん、帰ろう。ともよちゃん、あれ、こんなとこにお店できたんだ。本当に昨日まではありませんでしたのに。ツインベル、あは、素敵なお店だな。ともよちゃん、一旦着替えてからもう一度来てみない？いいですわ、その方がゆっくり見れますものね。じゃあまた後で、ここでね。はい、後ほど。この町に越してきたばかりなの。私、店長の松本真希。よろしくお願いね。木の本さくらです。よろしくお願いします。大道寺智代です。はじめまして。さくらちゃんに、智代ちゃん。かわいいお名前ね。お人形とか、好き？嬉しいわ。それにしても、ほんと私ってドジなのよね。朝から片付けてるのにまだこれですもの。あの、私手伝いましょうか？え？いいわよ、そんな。お客様に手伝わせるわけにはいかないわ。お気になさらないでください。お人形とか大好きなんです。ねえ、どんなものがあるか早く見たいし。はい。そう。じゃあ、お言葉に甘えちゃおうかしら。任せてください。じゃあ、さくらちゃんにはぬいぐるみを運んでもらおうかしら。奥の部屋で私がぬいぐるみを渡すから、さくらちゃんはそれをお店まで運んでね。ともよちゃんは、さくらちゃんからぬいぐるみを受け取って、棚に並べてもらえるかしら？はい。お任せください。さあ、どんどん持ってきてくださいな。さあ、どんどん持ってきてくださいな。レジだよ。明日からここにマキさんが立つのかな。わあ、かわいいぬいぐるみがいっぱい。ここの台はお店の外から見て楽しめるようになってるんだよ。おしゃれなお店だな。まずはこれ、お願いね。わあ、かわいいぬいぐるみですね。レジだよ。さくらちゃん、そっちは外ですわ。外から見える飾り台だよ。わあ、かわいいぬいぐるみがいっぱい。何の絵だろう。
それをお店にいるともよちゃんに渡してね。おしゃれなお店だ。こんなに大きな棚がぬいぐるみで。それじゃあ次はこれね。はい、ご苦労様です。さくらちゃん、はい、頑張ってね。任せてください。それでは棚に飾っておきますね。今度はこれかな。ふわふわだ。なんだか楽しいですわ。はい、これで最後よ。よろしくね。マキさん、はい、確かに受け取りましたわ。ありがとう、さくらちゃん、ともよちゃん。おかげで綺麗になったわ。早くお人形さんとか見たかっただけですから。あそうだ、二人とも。はい。占いとか、興味ある？占いですか？はい。私も。よかった。あのね、とってもよく当たる占いがあって、お礼に教えてあげたいの。やってみない？あ、やってみたいです。お願いします。じゃあ用意してくるわね。ちょっと待ってて。はい。よかったですわね、さくらちゃん。うん。この占いはね、カードを使ってやるの。まず、どれか好きなカードをめくってみて。そう。じゃあ続けてどんどんめくってね。見て、さくらちゃん、同じ絵のカードがあるでしょ。こうやって揃ったカードは横に避けておいてね。じゃあ続けてめくって。10枚めくり終わったらおしまい。それじゃあさくらちゃんの運勢を見てみましょうか。とても安定した運勢ね。普段通りに行動すれば OK よ。スポーツで大活躍できるかも。ラッキーカラーは赤よ。どう？さくらちゃん、わかったかしら？なんかゲームみたいで楽しくて分かりやすいです。よかった。ちょっと私は席を外すけど、ゆっくりしていってね。はい。さくら、
ちゃんてば。おっと、そうやった。さくら、気配がするで。え、多分この占いのカードの中に黒カードが紛れ込んどるんやろ。この中に？間違いない、この残ったカードのどれかがそうや。さくらも集中してみ、どれかわかるはずや。わかるはずやって平気なの？ケロちゃん、平気平気。ここが居心地ええんかおとなしいもんや。そうなの？ほんまやって。とにかく集中してみ。レインとウッド、雨と木のカードがいたよ。ケロちゃん、これな、なんも危ななかったやろ。レインとウッドのカードか。こりゃラッキーや、一度に2枚も。ごめんなさいね、お客様を放り出しちゃって。あ、いえ、そんなこと。占ってみたくなったらいつでも来てね。カードは自由に使っていいから。はい。あら、もうこんな時間なのね。ごめんなさい、ずいぶん引き止めちゃったわね。そんなことないです、楽しかったしね、ともよちゃん。はい、とってもありがとう。こちらこそ助かったわ。またいつでも遊びに来てね。はい、今度はもっとお友達連れてきます。お願いしますこんにちは、お荷物です。はい、今行きます。ごめんなさい、ちょっと待っててくれる？はい、あ、いいですよ、私たちそろそろ帰りますから。お気になさらないでください。お礼に美味しい紅茶とお菓子を包んだの。すぐ戻ってくるからちょっとだけ待ってて。ありがとうございます。いいのよ、ごめんなさいね、すぐだから。マキさん、優しい人だな。お店も素敵だし。本当ですわね、さくら。ケロちゃん、まだダメだよ、マキさんが。またや、また気配がする。え？声が大きい。間違いない、ここにおる。ここにって、それさっきのカードじゃ。ちゃうな、これは全く別のカードや。別の？あっ！何これ、ケロちゃん、カードの仕業や。これはジャンプやな。ジャンプ？4秒跳ねるんが得意なやつや。すぐいたずらしよるんや。さくらちゃん、ともよちゃん、お待て。待ちなさい、何時のあるべき姿に戻れ。くらWe'll be right back.
とかジャンプ追い詰めたようやな。けど、やつが操っとるぬいぐるみが邪魔やな。そうや、まずあのぬいぐるみを全部捕まえてしまおうか。一人きりになったらジャンプもしびれ切らして出てくるやろ。さくら、カードキャプターの力見せてやるんや。やったー、その調子や。ここね。やったー、その調子や。ここね、ここね、当たった。天蔵さくら。ここね、ここね、当たった。その調子や。ここね、ここね、やった。その調子や。あっちゃ。あっちゃ。ツインベルにいたのかな。ジャンプはいたずらもんやけど寂しがり屋やからな。仲間が欲しかったんちゃうか。仲間？こいつは自分がぬいぐるみみたいな感じやろ。あそこにはぬいぐるみがぎょうさんあるからな。そっか、本当に寂しかったんだね。せやな。さあ、これからが大変ですわ。え？どうして、ともよちゃん。このぬいぐるみさんたちを全部お店に返してあげないと。あ、3人でやればきっとすぐ終わりますわ。頑張りましょう。よっしゃ、さくら、カードキャプターの出番や。はう。そうや、さくら。何？あの店はカードの気配が強い感じや。気配が強い？ああ、強いカードがおるとか、そんなんやないやが、なんか気配を感じるんや。もしかしたら、あそこにはカードが集まりやすいのかもしれん。あの店にはちょくちょく行ってみた方がええかもしれんな。うん、わかった。時々遊びに行ってみる。新しくできたお店を見つけました。ツインベルという名前です。マキさんという人がやってるお店なんですけど、ぬいぐるみさんとかもあって、とっても素敵なお店です。開店のお手伝いをしたら、マキさんがカード占いを教えてくれました。そしたら、その中にクローカードが、レインとウッドです。その後、ぬいぐるみさんみたいなジャンプも捕まえました。でも、その後のお片付けが大変でした。